発目のデザイン、辻選手を選択してきました。はい、前空いていました。これはこの次にも警戒しなければいけません。じゃあセカンドチャンス、あブロック、あそうなんですかね、そこまではどうかないですけど、まあ、近いですよね。はい、おここはメイヨン、なかなか、あっとここも何だと連続連続でボールを奪い、そして得点につなぎようというところ、パブスキー。さあ逆に今度は富樫、富樫ブロックショット、カンタケ、そしてバーレルが行きます。バーレル、ムーニーに対して仕掛けて、マシューライトもスリーポイント打てます、青木も打てます。クォータがブロックだ、今村、ただまだショットクロック11秒残っています。さあここは赤穂、中にはシャンジャストンがいましたが、赤穂中に入っていく、シェーファールブロック。何かその 2m6 になんか見え、バーブロック、ホーキンソン、ハンザーに対してブロックもありましたけれども、さあ走るアンド、アイランメイン、大きな歓声が上がります。ジェイコブセンから山口です。あー、スライスブロック、アレックス・カークのブロック。次がインサイド入ってくる、一旦外へ回して、寺島、うわー、すごいブロックになりました。ジョシュア・スミス場内沸いています。これもでも寺島選手のドライブ自体は悪くなったですよね、はい、行くべきアタックでした。スティールした、これ中山だ、中山戻っていった、来てましたよね、ここはもう中山をよく取りましたが、うわすごい、モリス、シュートにはいかない、モリーインサイド合わせていきましたが、これをブロックしていく、ナイスブロックでしたよ。いや、このブロックが信州の高さ、はい、ただボールを奪い返します、横浜、アウト、任されて今のも比江島のマークを受けています。ジェレットのショーディフェンスかわして、土屋リスタ時を、あブロックしたジェレット、終始してそういう形でね、はい、千葉が後半に対してディフェンスしています。ムニエ、おおブロックショット、後半です。いや、しかし分かるか、つきました、はい、いいディフェンス、ビッグロー、ものともしない、あブロックショット、ロー選手がやっぱり、はい、ドライブいけてしまうんで、そうあれもちょっとワンオン